皆さんこんにちは。小枝に降りたい市主催の寺京子と申します。本日はたくさんの方にお越しいただき心より嬉しく思います。今日は一日小枝に降りたい市の生徒さん1部から4部までとても長い時間、皆さんと楽しく過ごせることを楽しみにしております。そしてこちらの会場にいるお客様、今日は大きな拍手と声援よろしくお願いいたします。Te amará,
If it were only
支群がこんなに増えます。そしてもっともっと一人でも多くの日本の方にタヒチアンダンスの素晴らしさを伝えていってあげられたらいいなという気持ちを日々忘れずに、これからも応援してください。私はポエラニオリ大使の主催寺京子ですので、これからももっともっと大使のことを勉強してね、ここにいる講師群をはじめ皆様にも素敵なタヒチアンダンスを伝えていきたいと思っております。これからも応援よろしくお願いいたします。それでは最後になりましたが、皆さん今日は一日本当にどうもありがとうございました。Mara